大型連休の甲子園球場、昨日は多少三塁側のスタンドの上の方に空席があったんですが、今日はその空席はほとんどというか全くありません。特に4月は5割で乗り切りました。昨日敗れたとはいえ、やっぱり今年のタイガースにはファンも魅了する、なんかやってくれるんじゃないかというそういう期待感もあるんでしょうね、ファンの中には。大いにその辺を4月に見せましたからね。見せましたよね。まあ、連勝もありましたが連敗もありました。しかし4月を5割で乗り切ったタイガース、パリーグはご覧のように3試合ともにデーゲーム、ダイエー、ロッテ、オリックスがリードしています。そして明日の大阪ドームでの予告先発が出ました。近鉄は高村、そして中西さん、西武は中5日で松坂、発表になりましたね。なりましたか。なりましたね。大阪ドームいっぱいでしょうね。そうですよね。さあ4回の表、5番の金本からです。3回を終わりまして3安打ピッチング、和田がちょっと下がりました。ガサさん、はい、すごいお客さん入りましたね。そうですね、2時32分に外野の自由席まで全て売り切れということになりました。満員札止めです。5万5000人と後ほど発表があるものと思われます。でちなみに徹夜が6人いたそうですね。で開門前に並んでいた人が2500人というから、なのか去年 の、 高校野球以来ということになりますね。そうですね。後田アナウンサーでした。そうですか。札止めということは、まあ、5万5000今日は間違いないでしょう。4回の表中盤に入りました。6番の尾形です。先ほどはこの尾形のフォアボールから始まりました。まあ、野球のこれも中西さんセオリーの一つなんでしょうが、先頭バッターを出すな、あるいはフォアボールで若いアウトカウントから出すな、どうもなんかこういうフォアボールのランナーが返されるというケースは往々にしてありますからね。特にこの広島戦ね、広島もそうなんですけども、フォアボールとエラーっていうのがね、得点に絡むケースが多いですよね。そうですね。4回の表ワンアウト。どうでしょう、広島打線2回り目に入っているんですが、立ち上がりのところで、真っすらの4月6日の登板の話をしましたけれど、その後の真っすらの球というのはどうなんですか。あまりまだきちっとアウトコースには入ってきてませんね。このセンターカメラで言いますと、右バッターのアウトコースの低めですから、まあ、左の方にボールがスッとああいう風な形で入れば、中込のマッスランが生きてきたという風になるわけですか。そうですね。これはインコースフルカウントです。立ち上がりはトマシノにヒットを許しましたが、前田へと3番4番連続三振、無難なスタートでしたが、2回はこの尾形のフォアボールからつまずきました。ディアス瀬戸連続タイムリー、また歩かせました。中込にとってみたら、まあ、2回でリードされてますが、このくらいの点差でずっと行きたいところでしょうか。そりゃそうですよ ね、 ね。ワンアウト一塁で先ほど先制タイムリーを打たれましたディアスです。4月の6日広島市民球場でのカープ戦の時に先発しました中込、あの時はこのディアスに3本目のホームランも4回に打たれました。
ディアスのホームランというのはあの1本だけなんですが、どういう風なタイプです？あんまりこうホームランバッターというイメージじゃないですかね。野手の間を抜くという中距離、バッターじゃないでしょうかね。高めのボール球、しかしカープの方もこのギアスを入れ、それからペレスを入れ、まあ、その他テルドモが今下に落ちておりますけれど、やりくりはいろいろ大変みたいですね。結構去年もそうだったんですが、前半は割とあのいいところにいますけれど、だんだんこう夏場が近づくに従って下降戦という傾向はありますからね。そうですね、どうしてもそのレギュラー陣と、その控えの、そうですよね、その辺の差がありすぎますからね、はい、どうしてもレギュラー陣がこう故障した時がしんどいですよね。先ほど打たれたのはちょっと甘いコースだったわけですね。アウトコース狙ったボールが中に入りましたよね。この回はもうインサイド中心に来てますよね。追い込みました。ワンアウト一塁。本来だったら今の球ぐらいで勝負したかったんですか？ね、今のインサイドで、仕留めたかったんですけども ね、 ねやや低めに行きましたからね。今のはね、見せ球じゃないですよね。3回は三者凡退に2番3番4番を仕留めましたが、中盤のこの4回を迎えています。4月の6日、何回もお伝えしていますのに、市民球場でのカープ戦で先発しましたが、3本ホームランを打たれて負け投手、まあ、マッスラを2軍で磨き直して、この一月ぶりのマウンドで甲子園の先発。打たれたヒットはここまで3本です。先ほど2回にこのディアスと瀬戸に連続タイムリーを打たれています。それ以外は立ち上がりに打たれたトマシノのヒット1本だけです。スタート、ボール球を打ち上げました。ディアス、ジョンソンが出てきました。ファーストフライ。ちょっとボール球を打ってくれて助かりましたか？助かりましたね。今尾形のスタートも非常に良かったですからね。そして先ほどタイムリーを打たれた瀬戸です。瀬戸は投げた球はどんな球でしたか？瀬戸はカーブですね。ちょっとタイミング外す緩いカーブなんですけども、高めに入った分タイミング外れなかったですよね。カープの方もこの瀬戸と西山という2人のキャッチャーがおりますけれど、今年を見る限りなんか2人を併用の形で使ってますね。もう昨年ぐらいからそうでしたけどもね。中西さんの目からは、あの西山瀬戸のリードぶりってのはどうなんですか？あの瀬戸っていうのはなかなかこう強気なリードをするタイプですよね。球種も結構こう続けたりしますしね。これはスタンドに入りそうです。本当によく入りました。
4月の6日にカープ戦で4回3本のホームランを打たれて負け投手になって以来ウエスタンで調整を続けて今日のマウンドに立っています。ちょこんと合わせました。間に落ちました。なんかまだまだしっくりは来てませんかね。まだまだこう、ボールを切るという形までは来てないですよね。いわゆる置きに行く、ね、置きに行くというわけではないですかね。でもないけど、完全にこう腕をあるいは指先で切ってないわけですか。そうですね。全体でそのコースに狙ってはいってないですよね。ツーアウト一塁二塁4安打になりました。カープ打線9番のピッチャーの山崎健です。こういった時のピッチャーの心理としてはまだまだその調子の良さってのは自分がよく分かるでしょうからどっかできっかけを掴んでいきたいところでしょうけどね。そうですね、はい。2人のランナーが出ています。2塁に尾形、1塁に瀬戸。2回にすでに2点を失っていますのでここはこの9番の山崎をきっちりと取っておきたいところですがライト前ヒット、バックホーム、それました。なんと9番のピッチャーの山崎にタイムリーヒットを打たれました。山崎選手の後に東京都の方向ですね、赤羽選手がバッターに打ち、谷沢コーチが飛び出してきましたけれど今のリプレイ、インコースだったんですね。インコースですね。インサイドのボールは、遅れながらもやはりいい当たりされましたからね。あのコースを不安のピッチャーの山崎が持っていったということはどうなんですか。やはり今日は球威不足ですよね。まっすぐ そのスピードっていうのはまだまだ、本調子ではないですよね。矢野と八木沢コーチと話をしています。中込ベンチとしてもあんまりやっぱり良くないだろうなってのは分かってるんですかね。判断としてはそういう判断してるでしょうね。今の特にそのピッチャーにあの高さを、そうですね、ライトに持っていかれてるってことはね分かってますかね、はい、八木沢コーチが帰りました。苦しいピッチングです。見回り目1番のペレス、ピッチャーの上を越えました。難しいですが今岡は前。いや本当にあの何気ない当たりなんですが難しいと言います。このショートゴロ結構こういう風に軽くさばきますね。今岡というのは難しいそのバウンドですからね。いやこれをさばいてくれました。中込はまた1点を失いましたがこの1点で4回はしのぎました。さあ試合はこれから4回の裏に入ります。2対0から3対0、まあ特に名古屋ドームでのブロワーズの大きな勝ち越しのホームランがありますのであれから非常に粘りが出てきたタイガース、まだまだ中盤の4回ですからね。中根さん、そうですよ ね、この山崎をだからいかにして攻略していくかですよね、はい、特にこのカーブですね、98キロという広いスローカーブがありましたけれど、ほとんどがあの緩い変化球、そうですね、もう8割変化球と見ていいでしょうね。そうですよね。